こんにちは、エルバスファームです。今日はユニークな形が魅力の観葉植物ボトルツリーをご紹介します。この独特のシルエットはインテリアのアクセントを加えるのにぴったりですし、とても丈夫な植物なので初心者の方でも簡単に育てることができます。今日はそんなボトルツリーの特徴や育て方をご説明します。ボトルツリーは青切りかブラキキトン属に分類され、主にオーストラリアで自生しています。ボトルツリーの名前の由来はこちらの根元から幹の中心までぷっくりと膨らんだ独特なシルエットがワインボトルの形に似ていることからボトルツリーの名前が付けられました。ちなみに正式名称はブラキキトン・ルペストリスと言います。自生地ではかなり大きく成長しますが、栽培下では2センチほどの小ぶりなものからこの株くらいの30センチ程度のものが売られています。葉は細長く繊細で、調子よく育てると外側が白く内側がピンクの可愛らしい花を咲かせます。自生地では暖かく乾燥した地域で成長し、低温と多湿を嫌います。そこだけ気をつければあとは特に手間もかからず簡単に育てられるので、園芸ビギナーの方でも育てることができます。では続いてボトルツリーの詳しい育て方をご説明していきます。まず置き場所からです。ボトルツリーは耐陰性があり、比較的室内の暗い場所でも育てられますので置き場所を選びません。細く繊細な形にしても面白いので、あえて暗い場所で育ててもいいかもしれません。太くがっしりとした幹にしたい場合はカーテン越しの日が当たる場所で育てると大きく成長します。夏場に屋外で育てるとさらに大きく成長していきます。ただ直射日光には弱いので日陰で徐々に慣らしてから明るい場所に移してあげてください。続いて水やりについてです。ボトルツリーは乾燥した地域で自生している植物です。また開根植物の仲間なので、こちらの膨らんだ幹に水を蓄えることができます。そのため水やりは控えめにして乾燥気味に育てるのがポイントです。基本的には土の表面が乾いてから与えます。冬場は休眠期に入りますので土の表面が乾いてから1週間ぐらい経ってから与えてください。多湿には弱いので与えすぎに注意です。続いて温度です。温暖な環境で自生している植物なので寒さにはとても弱いです。冬場は最低でも5度以上を保ち、暖かい部屋で管理してあげてください。続いて用土についてです。ボトルツリーは水はけの悪い土を使ってしまうと根腐れを起こす原因となります。そのためできるだけ水はけの良い土を使ってください。ご自身でブレンドされる場合は観葉植物用の土を2、赤玉土を1、鹿沼土を1の割合でブレンドし、生育環境に合わせて調整してください。続いて病害虫についてです。アブラムシや貝殻虫、ハムシがつく場合があります。害虫予防には風通しの良い場所に置くこと、そして霧吹きを使って葉水をすることが効果的です。また土の表面を赤玉土や鹿沼土、デコレーションバーグなどで覆うことで葉虫の発生を防ぐことができます。続いて肥料です。基本的に肥料はなくてもいいのですが、与えた方が成長は早くなります。冬場の成長が緩慢になるときに肥料を与えてしまうと肥料焼けを起こしてしまいます。与える場合は春から秋の成長期に与えるようにしてください。肥料の種類は適切な濃度に希釈した液肥を10日に1回ほどのペースで与えるか、緩効性肥料を与えてください。続いて植え替えです。5月から9月頃の暖かい時期に植え替えを行ってください。
ボトルツリーの成長はとてもゆっくりなので頻繁に植え替えを行う必要はありません。2年から3年に1度ほどのペースで問題ありません。鉢の底から根が出ていたら植え替えを行ってあげてください。では続いて日頃の手入れ、剪定についてご説明します。ボトルツリーは常緑高木ですので基本的には1年中葉を茂らせています。葉同士が成長して邪魔をしているようであれば剪定してあげてください。ただ葉を切りすぎると栄養の源である光合成ができなくなってしまい枯れてしまう場合があるので切りすぎには注意が必要です。また枝も密になっているようであれば切ってしまって問題ありません。最後に幹を曲げる方法をご紹介します。ボトルツリーの魅力は何といっても同じものが一つとしてないユニークな形です。実は繊細な幹やくねくね曲がった形は自分で調整することができます。あえて繊細な枝に育てる場合は半日陰に置いて日照時間を控えめにすることで細く繊細な幹に育ちます。この株も比較的暗い部屋で育ててきたので繊細な枝に成長しました。幹を曲げる方法は2つあります。1つは日光の方向を調整する方法とワイヤーを使って曲げる方法です。前者は時間がかかるので手っ取り早く曲げたい方はワイヤーを使いましょう。方法としてはまずは支柱を立てて新芽や柔らかい部分の枝や幹を選びます。そして支柱と幹をワイヤーで固定します。急に曲げすぎると折れてしまうので注意してください。またきつく巻きすぎてしまうと徐々に食い込んでいきますので包み込むように優しく巻いていくのがコツです。ワイヤーや針金は曲げる枝の3分の1程度の細いものを使ってください。今日はユニークな形が魅力の観葉植物ボトルツリーをご紹介しました。このように一つ置くだけでもインテリアにアクセントを加えてくれるおすすめの観葉植物です。またとても丈夫な植物なので手入れもほぼなく簡単に育てられますので園芸ビギナーの方もぜひ挑戦してみてください。今回の内容はエルバスファームのブログにもまとめています。ぜひ合わせてご覧ください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。